ダイエット仮面の動画でダイエット講義&筋トレ講義。マッチョな体、スリムな体を作りましょう。はい、皆さんお疲れ様です。ダイエット仮面です。今回は、腹直筋、腹横筋、腹斜筋、このね3つを、いじめる、8種目連続トレーニング上級編8種目です。非常に多いんですけれども、連続でやっていきます。最後は必ずストレッチを入れていただきたいと思います。それでは早速始めていきたいと思うんですが、今回も用意していただきたいのがクッションか、バランスディスク、これをですね、背中部分に置いて腰への負担を、軽減するという目的と、あと、腹筋を収縮した状態を、なるべく保ちたいということですので、この2つどちらかで構いませんので用意していただきたいというふうに思います。それでは、始めていきましょう。まずは通常の腹筋に近いもの、私は、クッションを使っていきますが、これを腰あたりに置いていただいて、で、膝を立てていただきます。寝た状態から膝を立てて、これは何回もやってるんですけども、手のひらをももに置いて、手のひらの、付け根部分まで、膝を持っていくというような、トレーニングになっています。これをですね、通常10回やるんですけど、これ20回やっていきます。まずいきます。数えていきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。はい、OK です。結構きついですよね。で、この状態、先ほどと同じ状態で、片方は膝を伸ばす。左の足は伸ばして、右の、足は90度。この状態で手をタッチしながら腹筋をしていきます。これを通常10回ですが、これも右20、左20やっていきます。いきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。はい、次逆です。右足伸ばして左は曲げて、まず1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。はい、OK です。と次は、この状態でツイストをやっていきたいと思います。ツイストは膝を立てた状態、この状態で単に横に、肘を振っていくというイメージになってます。これも20回やっていきます。頭の後ろに手を持っていって肘を振るといきますよ。20回です。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。はい、お疲れ様です。次はクッションは、使わない状態で寝ていただきます。私も結構疲れてきました。あと、5種目あります。いきます。寝た状態になっていただいて、で膝を90度ぐらいに曲げていただきます。でしっかり、手で床を支えて自分の胸の方にグッと持ってきます。でこの後にグッと床を手で押していただいて上げる。ピンと伸ばさなくてもいいです。で戻して床に足をつけない。これを、10回続けていただきます。いきますよ。かなりきついです。いきます。よいしょ。1、よいしょ。2、よいしょ。3、床に足をつけないで。4、次5回目。5、6、きついです。頑張ってください。7、はい、8、しっ
っかり腹筋が収縮させるのを感じて9、ラストですよ、10。はい、OK です。で、次5種目目です。で、これはですね、何も使わないで立っていただきます。立って意識しなければならないのが、まず、立った状態で肩上がり立ちます。そして股間をちょっと前にグッと突き出すような形。そして腹筋にまず力をグッと入れて、お腹をへこませながら腹筋に力を入れる。これがポイントです。そして少し前かがみになってファイティングポーズをとっていただきます。でこれを左右に振っていく。これだけです。これをですね30秒やっていきます。いきます。左から1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、結構きついですね。15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30。はい、お疲れ様です。で、今度はこの状態でアッパーパンチをしていくんですけれども、先ほど言ったように腹筋をへこませて股間を少し前に出して、そして、腹筋をお腹をへこませながら腹筋に力を入れて、でこの状態を保ってアッパーをやってください。いきます。これは、60回いきます。いくよ。はい、いきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、27、28、29、30、31、32、33、40、50、55、56、57、58、59、60。しっかり腰を入れてやるのがポイントです。はい、次が7種目目です。肘と膝をこういう形で、こういう形で引きつける。これを右左交互にやっていきます。いきます。1、2、3、4、5、これ30回。6、7、8、9、腹筋をしっかり意識して、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、あと10回、22、23、24、25、26、27、28、29、ラストです。30、はい、結構きてると思います。で、これ最後です。寝てですね、腹筋していきたいというふうに思うんですけれども、これも、クッションを使ってください。左もクッションを使って、この状態で、寝た状態で、足を天井に向けて、でそして腹筋を収縮させた状態を保って、つま先にタッチするような感じで腹筋を行っていきます。いきます。これ20です。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。よいしょ。はい、お疲れ様です。最後必ずストレッチしてください。私も崩壊寸前です。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、OK です。もう一回、もう一種目ストレッチしましょう。寝ていただいた状態で膝を立てます。手は横に十字の形になって横に膝を倒します。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、今度逆です。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、大変お疲れ様でした。今回は腹直筋、腹斜筋、腹横筋をいじめる8種目
連続のトレーニング上級編ということで、かなりきついとは思うんですけれども、これをやればですね、必ずシックスパックの腹筋を手に入れることができます。女性も男性もですね、無理しないで、無理だと思ったら途中でやめていただきたいと思います。私も崩壊寸前です。ということで、今回の、トレーニング動画を、終了させていただきます。お疲れ様でした。ありがとうございます。ジムに通うお金と時間はもったいないですよね。その時間を自宅でのダイエットと筋トレに使っちゃいましょう。ブログ、ホームページにも遊びに来てくださいね。チャンネル登録お願いします。